こんにちは。こんにちは。突然ですけど、以下48、以下448の方がいいかな。突然のライブ配信。よろしかったら聞いてやってくださいませ。なんか普通に練習してると緊張感がないんだね。そうですね。だからライブ配信にしよう。今あの、そうそうたるメンバーで洗剤のコマーシャルしてるよね、菅田将暉とか。ああ。菅田将暉しか知らない。通り君、松坂通り君みたいで。ああ、なんかそうそうたるイケメンが、はい、ね、洗剤のコマーシャルしてるよね。はいはい、それの、うん、なんだろう。Thank you.
ありがとうございました。ありがとうございました。同じ話でした。これどうやったら終わるの？